ちは。なんで今月釣ったんだよ、バカ。今月釣ったよ。あ、楽しいか。ああ。本当だよ。どうする？ダメですよ。それと俺もやろう。みんなこうされるの？どういうことだよ。
のサイズ。でもこれだといい。でもでかいの。でもいらねこれ。なんかこの釣れるんな見て、なんか拾ってきたっけみたいな。そしたら手を釣ったっけだろ。